第40位42歳の挑戦者。年を取ることは恥ずかしいことじゃない。42歳にしてこの腕。持ち主はジョージ・フォアマン。1991年彼はなんと42歳で世界へ再挑戦。惜しくも敗れたが試合後にこう語った。年を取るのは恥ずかしいことではない。それを証明できたと思う。この後フォアマンは45歳でおよそ20年ぶりにヘビー級世界王者へ返り咲いた。型破りの天才が受けた洗礼。ボクシング界の革命児プリンスことナジウム・ハメドとマルコ・アントニオ・バレラとの一戦。型破りなボクシングスタイルでここまで全勝を誇っていたハメドだが、この試合はそのスタイルを完全に封じ込まれた。この試合がハメドのプロ唯一の黒星となった。スーパー王者 VS 無名の天才。今をときめくフィリピンのフラッシュドネアの出世試合。全勝で世界王者に輝いたダルチニアンに対し左フックが炸裂。当時は無名のボクサーだったが、その名を大きくアピールした試合だった。語り継がれる激闘。1991年 WBC 世界スーパーフェザー級タイトルマッチ。王者アズマー・ネルソン対挑戦者ジェフ・フェネック。この試合は激しい打撃戦の末引き分け。翌年のリマッチも合わせて語り継がれる一戦となっている。ロシアのニューヒーロー VS メキシコのレジェンド。王座返り咲きを狙うメキシコの伝説フリオ・セサール・チャベスが王者コンスタンチン中に挑んだ一戦。ストレートだ。新たなスターとして注目されていた中の強打でダウンを奪われ、チャベスは敗北。メキシコの伝説だけではなく一つの時代にも終止符が打たれた一戦となった。スターもオッズもひっくり返した奇跡。左も伸びてますね。左は相打ちか。いや、一発多いのはカーン、あるいは二発多い。すっごいカウンターです。ワンツーで入る。いや、効いてますね。あれを再三でしょ。アウト。サーブ。ダメか。はい。レフェリーストップ。レイレスさん止めました。The New Ring Magazine Junior Welterweight。まあ二冠制覇ですよね。それ以上にカーンに勝ったという勝ち星の勝ちが大きいです。大きなこれは勝ち星です。クリチコ時代はここから始まった。クリチコ時代また来るんじゃないかと思います。おお。いやもうステップイン早くしてボディ。あとワンツーと。綺麗なワンツー。今のワンツーは本当ど真ん中入りましたね。ドンピシャ。ああいう風な距離から打たれるとバード苦しいですね。いやー立ち上がりました。このチャンピオンはちょっと心配がありますよね。あ今の左今の左ドンピシャ。止めた。追い打ち打ち落とされたバード。この距離からあー止めた。止めました。まあ本来ヘビー級のエースとなるべき存在だったですもんね。兄引退した分ウラディミール・クリチコまたその分脚光を浴びます。最強パッキャオの復讐。フィリピンの英雄マニー・パッキャオのキャリアの中でも印象的なのがエリック・モラレスとの3試合。初戦はモラレスに屈したパッキャオだったが、このままでは終わらなかった。第2戦でパッキャオは TKO でモラレスを撃破しリベンジ。さらにパッキャオは第3戦でも圧勝、完全決着をつけた。スピード勝負はメイウェザー。2001年 WBC 世界スーパーフェザー級タイトルマッチ。この試合はメイウェザーのスピードが存分に発揮された。この試合ももう最高です。こちらもスピードに定評があった前 IBF の同級王者ディエゴ・コラレスを相手に5度のダウンを奪った。ボクシング史上最速と言われるゆえんである。
勝よく台を制す。マニーパッキャオが6階級制覇をかけアントニオ・マルガリートと激突。身長が11センチ低いなど体格で劣るパッキャオだったが、試合序盤からスピードを生かしパンチを当て続けた。史上2人目という快挙にふさわしい内容で見事6階級制覇を達成した。テラフォーヤ VS バルガス。優等生のオスカー・デラフォーヤ、悪童と言われたフェルナンド・バルガス、犬猿のライバルである2人が WBA と WBC の統一戦でついに対峙した。プライドをかけた激闘に観客は熱狂。結果はデラフォーヤがバルガスを TKO。 因縁の対決は優等生の勝利で幕を閉じた。37歳の逆転 KO。 元世界王者ランドール・ベイリー37歳。赤のトランクスがベイリー。全勝のホープ相手に大きく点差をつけられる。この一発で逆転勝利。ラストチャンスを見事に掴んだベイリーは試合後涙が止まらなかった。ゴールデンボーイ史上初の快挙。90年代から2000年代にかけ世界のボクシング界を牽引してきたデラフォーヤが6階級制覇に挑戦。 WBO 世界ミドル級タイトルマッチ、難攻不落のシュトルムのガードをものともせず攻め続ける。そしてNew... 前代未聞の6階級制覇を成し遂げた。タイソン耳噛みちぎり。王者ホリフィールド対挑戦者タイソン、ライバル同士の再戦には思わぬ結末が待っていた。3回タイソンがホリフィールドの耳を噛みちぎり失格負け。全世界が驚愕した試合となった。最強の男が見せるパフォーマンス。ヘビー級王者クリチコの入場には毎回さまざまな演出が施される。究極の打撃3番勝負。メキシコのスーパースターバレラとモラレス犬猿の中、記者会見は大荒れ。この2人リングに上がるとさらにヒートアップ。3回の試合はいずれも歴史に残る壮絶な打撃戦となった。リングのスピード違反者。3階級制覇王者シェーン・モズリー、そのスピードは驚異的だった。180センチのシャナン・テイラー、そして175センチがシェーン・モズリーです。これでモズリーが動いてしまう。左を使いながら入ってきました。右狙い打ちですね今のは。ものの見事にクラス。効きましたね。これ効いてますね。シェーン・モズリーとエイドリアン・ストーン戦ってます。右、そして最後移動しました、うん、止まりましたね。完全に動き止まりました。しましたね今のは。右左と返していきます。上から打ち下ろして、高下も高下。テンプルがテンプルが皆さん右へダウン。なんという畳みかけ、鮮やかです。もう試合は終わりました。いや今踏ん張ったんでですね、まあテンプルのパンチ効いたんですけど、踏ん張って相手の方を見よう、要するにモズリの方に向こう向こうとした時にモロに右ストレートまた踏みましたね、はい。46歳そして48歳で体感。ホプキンス4団体統一王者バーナード・ホプキンス。2011年に行われた WBC 世界ライトヘビー級タイトルマッチではジョージ・フォアマンの持っていた記録を超え46歳でタイトルを獲得した。ところがホプキンスの記録はこれだけでは終わらない。自分が持っています。その去年王座から陥落した後迎えた今年3月の IBF 世界ライトヘビー級タイトルマッチ。
自分の能力を最大限に生かして、そして相手の能力、追いかけてきます。ボディ、そして離れる。相手がやろうとしている時のはもう自分は付き合わないで離れてしまうと。見事タイトルを獲得し、自身の持つ記録を更新。48歳で王座奪取、最高齢記録となった。ドネア VS 3階級制覇王者、ノニト・ドネアとフェルナンド・モンティエル。ドネアの衝撃の左フックが炸裂する。3階級制覇王者モンティエルが痙攣を起こすほどの衝撃、ボクシング史に残る左フックだった。クリチコ復帰戦で王座奪取。4年のブランクを経て、クリチコ兄弟の兄ビタリがリングに帰ってきた。4年前と全く変わらぬ強打で弟ウラディミールを苦しめた相手ピーターを圧倒、復帰戦でタイトルを獲得した。戦続き、まあ、もちろんですけどね、順位がだいぶ上がってきてますから。あのパッキャオが小さいじゃないですか、でもかなり身長差のある選手とはああやって戦える根性、勇気がもうすごいですよね。村田さんどうでしょう、同じ金メダリストとしてやっぱデラホーヤっていうのはもう最高にかっこいいですね。ただ同じ金メダリストなんて言えないですよ。あの選手っていうのは20歳ぐらいで金メダルを取って、そのままプロに行っていって選手ですので、もう最高にやっぱり憧れる選手の一人ですよね。さあいよいよ、ね、はい、ベスト20ですから、もうまだどなったっけって感じですよね。どんだけの試合を放映してるんでしょうね。ちょっと疲れてきます。いやちょっと疲れてるね。じゃあね、